はい、というわけでね、俺です。ウィッチャー3、続きやっていきたいと思います。前回はですね、王政よ永遠なれというね、クエストが始まり、まあ、王の、子孫たち、子孫というか息子たちと、まあ、いろいろ話して、まあ、それで競争して、いろいろありました。まあ、それはね、前回の動画でありますので、よかったらそちらの方ね、覗いてみていただければなと思います。まあ、それはね、YouTube のカード機能、画面右上のね、この辺にね、カード機能というのがございますんで、そちらの方からね、ウィッチャーのね、まあ、再生リストやら何やら、動画、過去の動画とかいっぱい入れておきますんで、確認してみてください。というわけでやっていきましょう。まあ、ここでね、いろいろ話したわけですよ。まあ、この人たち話してみましょうかね。少しが。ブランの死は痛ましいな。良き王だったと聞いている。それ以上の表現は不要ね。同意できないと。ブランは人生を海で過ごした。故にスケリッチは内側から蝕まれていたの。民の怒りを仲裁し、揉め事を解決する者はいなかった。でもブランが略奪品を持ち帰って宴会を催して蜂蜜酒を振る舞うと、人々は再び彼を愛した。それではな。壊滅させやがった。ゲラルト、こちらはオルガ・ブラックハンド。ビルナはブランの奥様で宴席の主催者よ。奥様？ならなぜ夫の遺体と一緒に棺桶の中にいない？カフィの務めは王の子を育てること。俺たちのしきたりとは違うな。残酷なしきたりなの。俺たちが口を出すことじゃない。それぞれのやり方がある。女性は自ら死を選べというのよ。ユールの日に木を飾る伝統とは違う。厳しい掟だが、厳しい土地では仕方ない。伝統はスケリッチの礎だ。法を作るのは人だし、変えることができるのも人だわ。ブランの偉大さはよく聞いている。本当に辛いことよ。最初の妻ではなかったけど、彼の長男を産んで最後の後悔に送り出せた。長年連れ添ったのよ。もう行くぞ、イエネファ。それがいいわ。行くわよ、スバンニッチ。ビルナは狡猾な女だ。自分の時代が終わったことを認めてない。ブランはあの女をよく抑えていた。彼の思い出に乾杯しよう。ブランに。来て、ゲラルト。こっちで一緒に脂身を食おうぜ。オルガ、乾杯しよう。特にその黒い手に。さあ、乾杯だ。ニルフガード皇帝の一物が茹でた麺みたいにふにゃふにゃになって、こういうやつがクソったれな子供が永遠にできないように。失礼する。なんだ？フェローはどんな状況だ？いつもと同じさ。雨が土砂降りでめちゃ寒い。故郷への愛に溢れんばかりだな。アザラシのクソに蜜をかけても無駄だ。フェローは松が生い茂った岩の塊、それで十分だ。松では腹は膨れんぞ。だが松を使って船を建造し、他の奴らが育てた家畜やら作物やらをいただく。それから女と金を奪って家を焼く。それがディムイ一族の生き方だ。さらばだ。紹介するわ。リビアのゲラルト、ウィッチャーよ。こちらは族長のドナール・アンヒンダーとマッドマン・ルゴス。マッドマン？イカれた男なんて失礼だぞ。彼みたいなケダムの野郎に向かって。もう一度言ってみろ。てめえの首を切り落として矛の先に刺して首の穴にしょんべんしてやるや。言ったな。決着をつけようか、今ここで。この俺に勝負を挑むってか。こりゃ驚いた。地
分の手を切る前にそんなものしまっときな、腰抜け野郎も。スケリッジじゃ遠赤では停戦するんじゃないのか。神聖なしきたりは知ってるさ。けどな、ルゴスが俺のヒンダースファルを襲うのを見過ごせねえんだよ。お前なんか誰も怖くないぞ、ドナール。待ってろ、すぐにお前の国の女司祭とやって、お前の酒を飲んで、お前の机で飯を食ってやる。ろうそくはつけといてくれよ。あなたたちの喧嘩を見れば皇帝も喜ぶでしょうね。皇帝陛下でも何でも、来るなら来てみやがれ。その通りだ、黒の軍団なんか怖くもねえ。海辺の町から略奪するのは帝国との全面戦争とは別の話というわけね。おしゃべりな女だな。魔女らしく大釜を煮るか、おできを潰してりゃいいんだ。わからねえことに口を挟むんじゃねえよ。落ち着け、ルゴス。女に戦い方を指図される言われはねえ。そんなつもりはないわ。ゲラルト、行きましょう。この話はもう終わりよ。表現がすごい、いろんな。ようこそゲラルト。ブランが亡くなったことで族長の中で最年長になったな。ああ、だが長くは続かないだろうと思っている。他の誰かに年齢を越されるとは思えないな。私は喜んで次の者にこの名誉を譲るつもりだ。もう十分生きた。多くの敵を葬り、南方の太陽の暖かさ、北方の風の鋭さ、東西の女たち、すべてを堪能した。最後の望みは後世に語り継がれる真のみだ。最近のヒンダースファルはどうだ。最近ロフォーテンは瓦礫と化し、聖なる園は荒れ果てた。そして今度はウルフヘジンに対処せねばならん。要するに全て順調だ。さらばだ。ん？なんだ。一つの島に二つの部族、隣人が近いと苦労するだろう。隣人とは近くに住むもので、家の半分を盗むものではない。アンクライトは我らの島を奪った。フグのハラルドの時代にな。三世紀前だろう。奴らに権利がないという事実は変わらねえ。アード・スケリッグからクラフトも追い出してやる。気になるんだが、なぜマッドマンと呼ばれてるんだ。これが理由だ。マッドマンだね。ではな、ルゴス。びっくりしたでしょ。あの人いるよね、リアルに。さて、どうする。エルミオンの研究室に行きましょう。招待されていたとはな。されてないわ。エルミオンが不在でもいいのか。そうよ。それで何をしに行くんだ。あるものを探しに行くの。ウロボロスの仮面よ。この先必要になるわ。来て、ゲラルト。ではその仮面を何に使うのか説明してくれ。もちろん、頃合いを見てよ。それがいつかはそっちが決めると。そういうこと。足音が。衛兵団、タペストリーに隠れて。スズメはジュン、ムクドリはピーだ。コクマルガラスは。アラスはカーだ。ゴシキヒワはツーリ、ツルはケーン、クジャクはギャー、タカはピーヒョロロ、ハトはポッポー。これで全部だ。じゃあナイチンゲールは。そうそう、ナイチンゲールはチチチだ。危なかったな。
驚きっぱなしね。あのカラスが見える？いやでも目に入る。エルミオンも使えない。彼の研究室が近い証拠だわ。魔法のオーラもはっきりと感じる。こっち、窓の外に足場がある。そこを伝っていくの。こんな美しい光景は初めてだ。リビアのゲラルトも景色に感動するのね。なんだ、どこ行った、どこ行った、どこ行った。朝みたいね、昼間ね。何？え、何って。あれ、もしかしてこれ。ああ、趣味は男をミステリアスに見せるわね。クラクラ来ちゃう。特にドルイドは自然を愛するのが仕事だからな。何？何言われてもね。水を張ったたらい？転送呪文よね。相談に来た人たちが水面にエルミオンの顔が現れたと言ってたわ。水を張ったたらい？転送呪文よね。相談に来た人たちが水面にエルミオンの顔が現れたと言ってたわ。大丈夫？切り傷だ。鍵が閉まってる。あいつら生きてるぞ。気をつけろ。チャリオンの野郎、本当に。どうしようかな。ヤーデン、アスクイ。敵だ。気配がする。近くに来てるぞ。そこら中に。イニフは戦ってくんないの？あべ、あれか。どれ？ああ、剣がもうないな。まあ大丈夫だろう。何が起きた？幻覚を見ていたのよ。エルミオの動物に切りかかってたわ。落ち着かせるのが大変だった。どっちにしようか。そうか、みっともない姿だったろう。ケイアモルヘンでの修行の成果がやっと発揮できたわね。ここにある剥製をほとんど全部壊したんだから。やめてくれ。いいわ。剥製の試練の巻きは終わりね。扉は開いてるわ。中に入るわよ、ゲラルト。生きてるみたいだ。森にあれば狩人は矢を放つだろう。なあ、そりゃそうだろうな。ケイエモルヘンに回ったな。やめてよ。よし、あとはもう何もないね。